おはよう、クロ。どうしたのに当てに来て。なんで、左目をそうやってつむってんの？左目どうした？黒の甘いタイムが来たか。白、目が覚めてしまったようだ。白、何してんの？今こけなかった、次郎。相変わらずか。虫がいるのか？ゴロ兄はどこ？今朝ゴロ兄を見てないぞ。じゃあ、次郎。太郎、どうだ爪は？お前さっき足舐めてたな。あんまり舐めるとエリザベスカラーになるから気をつけろ。ゴロニーどこ行ったんだろうね、ゴロニーは。ねえ、ジロジロー、ゴロニーどこ行ったの？出てこないじゃん、全然。黒はご飯タイプ。うん。じゃあご飯出すか。えりなりだ。ジローもか？はい、じゃあ3匹で。
ゴロにせっかく出てきたのに俺が足踏んじゃったから。はい、これだ。ジロドット。お前たち指なり好きだね。ほら、よかった。今足踏んじゃったからゴロが怒ってパッて逃げちゃった。逃げ回ってた。ゴロごめんね。はい。はい、ゴロ。ゴロ。ゆりなり食べて。ゴロ。ゴロもゆりなり結構好きでしょ。ゴロ。ゴロ。ゴロ。太郎太郎大丈夫かなし。気になるけどな。痛いんだろ。今日は色が濃いから大丈夫かな。チロたちはどこに行った？いないな。黒だな。あ、チロじゃん。チロがここにいたの。うん。ゴロ2位は？ゴロの2位は？いないな。多分こっちにいるタイプの猫じゃない。さすがにベッドの下にはいなかったから2階を探検してみよう。ゴロこの中から猫を見つけるっていうのは至難の技だな。あ、太郎ここも空いてるからお前たち仲良しだな。いないな。ゴロにはどこ？ジロー。黒はどこ？太郎。
似た者同士。よいしょ。いないのかな。いた。台所から出てきた。黒が。どこにいた黒。そうすると五郎がいねえな。五郎がいない。五郎は五郎知らない？五郎がいないな。いないな。五郎どこ行ったんだろう。今朝足踏んじゃったから怒ってる。いない。黒おいで。黒。甘え黒モード。甘え黒猫モードだ。いない。ゴロどこ行ったんだろうね。ゴロに尊敬されている黒がいない。どこにいるかわかんないとなると、探しようがない。ゴロがね、ベッドの部屋に現れたらしいよ。呼んでみようか。ゴロゴロゴロ。足踏んだから怒ってる。はい。シロあ、何やってる？あ、なんだそこか。ゴロが手元にいるということだから確認しよう。いた。どこにいたのゴロ、さっき。読んだのに。怒ってんのまだ足踏んだこと。ごめんね、ゴロ。クロ、起きたの？起きて早々シリポン要求か。さすがクロ。シロはどこだ？クロと一緒？クロと一緒じゃなかったの？見かけないけど。
黒水飲まないの？ボタボタしてるけど。黒ハーハーしてない？大丈夫？なんかふっくらしてるね、黒絶対。これゴロニーとこれいない。っていうことはこっちか。いた、ゴロ太郎は？太郎いないね。太郎いた。どこいたん？迎えが遅いぞ、前ほどの猫が。よし、お前たちあっちでご飯だ。猫、はい、ご飯。うん。太郎、コロ、うん。よし、ゆりなり行こうな、ゆりなり。太郎も来た。茶色い猫と言われている太郎も来た。待って待って。待って待って。よし。さあご飯。猫にゆりなり。黒はい。黒食べたかったんでしょ？なんでと黒なんで太郎の食べようの？なんで2匹で無理やりちっちゃい方から食うの？白はこっちで余裕で1匹で食ってるよ。変な猫。変なお前たち。ゴロにどこ行ったんだろうね。白はゆりなりもガツガツいってるな。若さ。ペロペロ食べの黒とちょっと対照的な。そしてゴロにはどこ行ったのか。そういえばジローもったいぶらないで食い始めたな、今日。環境が変わってもったいぶり坊ちゃんスタイルはやめたのか。食べきってね、暑いから悪くなっちゃう。なんなら黒を残したこれもあるから。黒マカロンシェルターで寝てるって言うから来たら、なんでって言いながら飛び出してきた。
そして急にご飯を食い始めちゃった。なんだよ。しかもゆりなり微妙に残ってるし。変なブラックキャット。太郎。太郎食べて。はい。じゃあ寝ような、お前たち。はい、寝ような。寝ような。ゴロ寝るぞ。